皆さん、ベロおじさんです。今日はね、皆さんにちょっとね、悲しいお知らせがあります。以前、自分がね、動画で配信しました。インスタでね、自分がね、フォロワーしてる方いてるんですけども、頑張ってたクロちゃんがね、17年間というに幕を閉じました。2005年に飼い主さんのとこのね、家で生まれて、そして17年間頑張って過ごしてきました。飼い主さんの書いてるね、欄を見ると、一度も怒ったことがないと。17年間ね、癒しをくれたと書いてました。やっぱりね、その文章からね、伺うとね、もうね、クロちゃんはね、ほんまに優しいね、ワンちゃんだと思います。それと飼い主さんのね、ご家族の方のね、愛情をね、たくさんたくさんね、もらったっていうのがすごく伝わってくる文章でした。短かったんですけどね、その短い中にも重みがあるような言葉でした。自分がね、動画を上げた時に、直接言ってくれた方、また心の中でクロちゃんに対してね、祈りを、パワーをいただいた、あげてくれた方、本当にね、ありがとうございました。クロちゃんにはね、きっとね、届いてると思います。悲しい涙はね、何回流しても、枯れるまで流しても、やっぱりね、慣れるもんじゃないです。本当に本当にね。ただね、本当、自分ができることって言ったら、もうこれぐらいしかできないんでね、クロちゃんが寂しくならへんようにね、皆さんで送っていただけたらありがたいかなと思います。本当ね、クロちゃん、頑張ってる姿を見せてくれて、自分に力をくれてありがとうございました。今はね、もうただただゆっくりね、休んでいただきたいです。ご家族の皆さん、ありがとうございました。これからもね、クロちゃんが見守ってくれてると思いますんでね、クロちゃんのことをよろしくお願いします。心よりご冥福をお祈りいたします。